こんにちは、ナナです。先日オークションが始まった王位戦の封じ手ですが、3通とも400万円から500万円と一時期の10分の1に収まっています。と言っても封じ手1通が500万円とはやはり驚きです。これが無事販売されて被災地へ寄付されることを願っています。そういう何百万円の世界から一気に庶民的な話になりますが、今まで悩んでいた将棋プレミアムの登録をしちゃいました。というのも藤井二冠と永瀬二冠の銀河戦の放送が急遽決まったからです。散々悩んでいましたが、面白い対局になりそうな芳醇な香りを漂わせていたので18時の対局直前に登録。将棋プレミアムでしか見れない王将戦も今月から始まりますし、藤井二冠の対局内容を見れるだけでも価値があるのかもって決断。ただ月2000円を払ってこの対局を見ている人はそんなに多くないだろうと思うと、ちょっとお得感がありますね。ただもしかすると今回の銀河戦は王将戦を見据えて登録者が増えていたのか、単純にこちらのネット環境が影響しているせいなのか不明ですが、18時対局開始の時にさて番組を開こうとするとネットの回線がくるくる回り、いつまで経ってもつながらないという状況が続き、なるほど、もしかして接続が集中しているのかなって想像しました。それくらい今回登録して視聴している人が多いのかもしれません。封じ手にあれだけの値がつく藤井二冠ですから、そんな想像も膨らませつつ対局を視聴。その対局ですが、見事に藤井二冠が75手で勝利しました。解説が佐々木勇気七段でしたが、とても率直に局面の判断をし、対局後は分かりやすく語っていました。その内容などを今日は紹介したいと思います。無料中継していないこともあり、あまり馴染みがないかもしれない銀河戦ですが、シード棋士と予選通過者の合計96名による早指し将棋となっています。本戦では96名を8つのブロックに分け、パラマス方式での勝ち抜き戦を行い、最多連勝者と最終勝ち残り者の2名を各ブロックより選出。勝ち抜いた16名によって決勝トーナメントが行われ、早指しの頂点銀河位を決めます。持ち時間はわずか各15分、切れたら1手30秒未満、他に各10分の考慮時間あり、チェスクロック仕様となっており、最速の読みの力が必要となります。前期優勝者といえども本戦トーナメントから参戦するので、連覇の難しい棋戦と言われています。ただそういう中でも羽生九段は7回優勝の最多記録を保持しています。銀河戦は囲碁将棋チャンネル主催の将棋のテレビ棋戦で、毎年8月から9月にかけて決勝トーナメントが行われます。1991年度創設で、2000年から公式戦となった比較的新しいものといえます。振り駒の結果先手に決まった藤井二冠、戦型は横太り。藤井二冠は本戦 C ブロックの勝ち残り者として決勝トーナメントに進出しています。決勝トーナメント1回戦で増田六段に勝ち、2回戦に上がってきました。今年度成績は21勝4敗 0.8400。 藤井聡太二冠の印象について、対局前に解説の佐々木勇気七段は、6月に最年少タイトル挑戦を決めて、そこから棋聖、王位とタイトル奪取を獲得されて、今二冠の立ち位置になりました。相手がトップ棋士相手でも勝率は8割超えで、本当に強さが際立つなと思います。このように印象を語っていました。永瀬二冠は本戦 F ブロックの勝ち残り者として本戦トーナメントに進出しています。決勝トーナメント1回戦で松尾八段に勝利し、2回戦に上がってきました。2020年成績は19勝7敗勝率 0.731。 永瀬二冠について佐々木七段は、叡王戦と王座戦の防衛戦がありまして、非常に対局で忙しい日々を過ごしていると思いますが、その中でもコンディションを崩さず安定した強さ、
勝率を見せていると思います。まず、二冠同士の戦いで注目が集まりますし、楽しみな一局です。このように、両者の説明をした後始まった対局。75手で勝利した直後は両者天を見上げていましたが、この仕草は、人が何かを思い出そうとしている時によく見かけますし、棋士の先生方が対局後よく見せる仕草でもあります。永瀬二冠としては何が悪かったのか振り返っていたようにも感じます。同様に藤井二冠も天を見上げていたのですが、これはちょっとほっとして対局を振り返っていたのかもしれません。対局後口火を切ったのは藤井二冠。感想戦が始まってからはお互いをよく知る立場だけに、とても和やかな雰囲気を感じます。聞き手の山口恵理子女流二段の、最後の最後までどちらが勝つかわからない対局でしたよね、という言葉を受けて佐々木勇気七段は、そうですね、永瀬二冠の6六桂から3四角という技をかけたところでうまく指して優勢になったんですけど、そこからちょっと言ってミスがあって、形勢が藤井二冠の方に傾いたんですよね。そのまま押し切るかと思って見ていたところで、6七角という永瀬二冠の勝負手というか、この手を打った時は、永瀬二冠の方に形勢は触れていたので、逆転の一手を指したんですけどね。その手を指せたんですけど、同香の次の手が8八飛車成だったんですが、ここが敗因ポイントのように語っていました。続けて、永瀬二冠としては、序盤からうまく指してて勝てそうな局面が多かっただけに、ちょっと悔しい負けかもしれませんが、やっぱ、藤井二冠も良くなってからは間違えないと、言いますか、印象に残る手が多いですよね。例えば、6五角から3一竜を切って4三角なるみたいなところが、やっぱり切れ味鋭いなと思いましたし、最後の見切り型とかお互い力が出せた対局だったと思います。大熱戦でしたね。勝者の藤井二冠は準決勝に進み、木村九段と戦います。木村さんとしても勝ちたいと思うでしょうし、次勝つと決勝ですからね、気合を入れて臨まれると思いますね。戦型予想は両者が得意とする矢倉になるような気がします。このように銀河戦を振り返った佐々木七段、解説の時の表情が柔らかく癒されます。銀河戦は対局前も対局後も記者が押し寄せることはないので、常に静かな空間での対局になってると感じました。本局勝利した永瀬二冠との成績が3連勝となりました。大一番でしか当たっていないのに勝ち続ける強さ。ちなみに振り返ると、2020年6月4日、棋聖戦決勝トーナメント決勝、戦型相掛かり100手、藤井5手、2020年6月23日、王位戦挑戦者決定戦、戦型角換わり127手、藤井先手、2020年9月15日、銀河戦決勝トーナメント2回戦、戦型横歩取り75手、藤井先手。振り返ると、VS を何度も行う中でも、今年まで公式戦での対局はなく、満を持して当たった対局が、勝てばタイトル挑戦権を得るという大一番だったんですよね。改めて3連勝すごいと思います。それでも、豊島竜王には勝てない謎。藤井二冠が、JT 杯で豊島竜王に負けて以来、竜王は最近どういう戦いをしているか気にして見ていました。それがこちら、順位戦 A 級2回戦が9月15日に行われ、菅井竜也八段28が豊島将之竜王30に勝利し、自身の A 級初勝利を飾った。前名人でもある豊島竜王との対局は、長い序盤を経て中盤、終盤とお互いの強固な陣形を崩し合うという長期戦。終局時間は日をまたいで16日の午前1時27分、手数も204手という長手数の激闘を制した。とあります。大熱戦ではありますが、
藤井二冠が勝ってきた菅井八段に負けを許しているんですよね。今回の永瀬二冠の対局の様子を見た佐々木勇気七段が話していたように、逆転の目はあったんだけど、それを使えなかったというのが敗因とされていた豊島竜王との対局でしたので、同じようなものを見た気がします。相手の強さを知るだけに、おのずと読みがぶれてしまうことがある。というマジックにかかるんでしょうね。銀河戦では次が準決勝。戦う相手は木村王位です。なんだか最近対局が多いのは、藤井二冠が頂上決戦に参入したのが、理由でしょう。ということで、王将戦でも、挑戦者決定のためのリーグ戦で総当たりで戦います。王将戦といえば、主催でもあるスポニチさんが昨年から、出場棋士にロングインタビューを行い記事にしています。その案内が出ていました。今年も頑張っていろいろ聞き出してくれているんでしょうね。告知内容が以下。第70期王将リーグ特集、20日日12時に掲載。渡辺王将×天彦九段。豊島竜王×広瀬八段。羽生九段×木村九段。永瀬二冠×藤井二冠。こんな感じなので、二人一組で対談形式なんでしょうか。渡辺王将足す王将リーグに出場する7人の棋士による対談。コロナ禍という未曾有の危機の中、トップ棋士たちは、新しい生活にどうアジャストしていったか、1年を振り返るようなので、こちらも楽しみにしておきたいと思います。この日はオークション締め切り日でもあります。ワクワクが止まらない。